こんばんは。今日もまた YouTube でございます。そろそろなんかもう休むんじゃないかなっていうふうに思ってる方が結構いらっしゃると思うんですけど、まあそうですね、休みながら楽しみながらやろうかなと思ってますよ。今日は天気良くなかったね。寒くてね、東京何度だったかな、最高気温17度くらい。いやーなんかね、一日中非常に、寒い憂鬱な一日でございました。実は明日はね、しばらくぶりで、レコーディングでございます。誰のレコーディングかと申しますとね、デビューして今年でなんか6年目らしいよ。なんかね、2、3年前デビューしたんじゃないかなって感じなんだけどね。三田教科のレコーディングでございます。明日の歌はいいですよ、なかなか。6月のね、そうだね、やはり20日から後半くらいには発売できるかなと思ってるんですけど、今度はね勝負曲ですからね、皆さん本当にね、期待していただいていいと思いますよ。まああのね、こうコロナのね状況なもんですから、なかなか思うようなねプロモーションとか、まあ、活動ができないっていうのがねちょっとネックですけれども、まあね、それはね、三田教科だけじゃなくてね、皆さんに共通のことだからね、だからなかなかうまくいかないっていうふうには理由にならないからね。まあこういう状況の中でもやはりどうやったらね皆さんのところに届くかという、そういうことをひたすらねちょっと、今回は、念力を強くして、それでこの、気持ちが届くようにですね、なんとか、頑張れたらいいなと思っております。まああの今回はねオリジナルじゃなくてカバー曲なんですけどね、まあでもとにかく素晴らしい曲なんで、カバー曲をやるということでございます。今年はまたねいろいろとコロナの中ですけれども、まあ工夫して頑張っていきますので、ぜひ、皆さん、お力添えをいただきたく、今一歩のところまで来てますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。